はい、こんにちは。日本改革党くつざわです。カズナリ様、中村社中様、ご支援ありがとうございました。ありがたく頂戴して政治活動資金と河野太郎裁判費用に充てさせていただきたいと思います。今日風がすごかったですね。他の部屋のマンションの他の部屋の物干し座をガランゴロンガランゴロンになってすげえうるさかったんですけど、不在なんでしょうか。なりっぱなしなんだよな、ということで、不法滞在者産んだら勝ち、日本生まれの2人の娘9歳5歳がいる不法滞在中の川口クルド人一家5人全員に特別在留許可が降りてしまいました。10年前に夫婦と長女当時0歳、赤ちゃんですねの3人で来日、滞在期限が切れて不法滞在状態になった難民申請を繰り返すことで居座っていた。で、そのうち次女9歳、三女5歳が生まれた。その家族5人全員に在留許可が降りてしまいました。世論です。いのそれ、日本で育つ外国人がどんどん増えていく。自民党ありえないぐらい優しい。空来たこうやって外国人が増えていく。何が人道的な理由だよ。日本は法治国家じゃないのか。これ世界中でよく見る居座り手口だよな。ほら来たって産んだら勝ちね。これ妊婦が来日するようになるよ。妊婦が来日で速攻日本で産んで居座ったろうっていう、そういうの来るようになるよ。昔ですね、アメリカでですね、アメリカ国内で生まれた赤ちゃんには米国籍やろうかなんてことをやってたんです。そしたらどうなったかっていうとですね、韓国籍とアメリカ国籍も欲しいな、将来のために、そしたら逃げれんじゃない、いざとなったら祖国を捨ててみたいに考える韓国人が多かったらしく、韓国人妊婦による遠征出生、出産、遠征出産っていうのが問題になりまして、腹でかくした妊婦がゾロゾロとアメリカにやってきて産むんですよ。で、米国籍も韓国籍も、いうことになってですね、取りやめになりました。米国内で生まれた赤ちゃんには無条件で米国籍あげちゃいましょうみたいなことが変わりました。全くね、ズルとかインチキを考えるのがすごいなーって、よく思いつくよなー。これ365日24時間なんかズルできねえかなって考えてんのかなーって、才能あるよな、感心してしまうんですけれども、日本人女性の強姦増えるよこれ、多分きっと。もうすでにですね、川口と蕨の女性気軽に出歩けなくなってる、自民党のせいで。なんかナンパが強引、車に引きずり込ませそうになるっていう話、まあ一部の地域ですけどね、指摘にもあったが、何が人道的理由だって。それでね、法を変えられるなら何でもありになっちゃうでしょ。法治国家の崩壊ですねこれね。0歳の長女連れて家族で来日って、その時点でなんでね合法滞在の手続きしなかったんだよ。就労ビザとかあるじゃんか。犯罪者とかですね、長期滞在が許可されない理由でもあったのか、ちょっと身辺が怪しいはずなのかという疑いありますね。不法入国の場合は日本生まれの子供であっても送還されるみたいなんですけど、親が不法入国ね。とは言ってもね、海で囲まれた日本に不法入国するのはですね、ヨーロッパ地続きの欧州などに比べればごくわずかじゃないの。自民党によるですね、人道っていう綺麗な仮面かぶった日本人絶滅計画が着々と進んでいるような気がしてなりませんよ。外国人増やしたろうっていうですね、人道って綺麗な仮面かぶってんですけど、日本人増えなくてもいいや、外国人が増えれば自民党ってね、これね、少子化は国難とか自民党言ってますけど、いい国だったら減るはずねえんだよ。
いい国だったら勝手に増えていくんだよ。そうでしょ。でね、自分らがですね、いい国にしてね、まあ責任は自民党にありますよね。最大の権力者なんだからさ、自分らがいい国にできない、だから人が減ってるのをですね、国難とかなんで人ごとなんだって、お前らのせいだ、言いたいんですけどね。岸田内閣支持率 14% 過去最低、もちろん毎月毎月過去最低。不支持率 82% これ毎日新聞の調査なんですけど、毎日新聞が調査を始めた1947年以来史上初の数字、まあ史上最高の不支持率を叩き出してしまった。まあ毎日新聞の調査だから当てにならないっていう意見もありますけど、結構メディアはね、世論調査一生懸命やんですよ。それはなぜかというとですね、自分らの洗脳力の目安だから。自分らあんなことこんなこと嘘ついたけど、それがどのぐらい効いているんだろうかっていう、自分らの成績表にもなるんで、割と真面目にやるんですよ、世論調査は。世論です。それでもニヤニヤ。不支持率 82% すげえ。そりゃ増税して外国に金ばらまいてるからね。あれだけテレビで朝昼晩株価がバブル期並みにと言わせて、この数字、竹島の日式典から逃亡するゴミ総理、この人増税しかしてないよね。そんなことないぞ、ちゃんと脱税もしてる。一般人を怒らせる天才だし、竹下内閣は 4% まで行ったし、まだまだ粘れると、竹下もなんかぼやんとしたやつで、やっぱぼやんとしたやつは支持率低下するんでしょうか。14% でもですね、共産、立憲、社民、令和の支持率合計より高いっていうのが情けない。何が情けないっていうかっていうと、論外野党しかないのが情けない。日本の悲劇。選挙はですね、なんか毒の中から最も無害そうな毒を選ぶ、最もマシな毒を選ぶってことになってて悲しいですね。不支持率 82% はすげえんですけど、10人中8人がですね、嫌いって言ってるようなもんで、岸田は死にたくなんないのかなーって、まあならないでしょうね。どこ吹く風っていうか、何でもかんでも人ごとっていうか、なんかぽやーんとしてんだよね。浮世離れっていうか、薄バカなんじゃねえかなってちょっと思うんですけど、次の自分の選挙を心配したですね、自民党内から岸田おろしが始まる気配がないのはですね、皆さん裏金不記載脱税で強々としてからでしょうかね。この支持率で上向く気配もない、材料もないので、9月の総裁選に岸田は出馬できないでしょうね。お前じゃダメだっていうことで、お前じゃ俺らも選挙落ちちゃうよということで、まあ出馬できないんじゃないかな。支持率を理由にですね、反逆されそうで、岸田おろしが始まりそうで、裏金議員を処分もできないしね。で、このありさまになってるじゃない。なんかコロナの時に銀座で、のんきに飲んでた議員3人はすぐ離党させたんですよ。で、処分させた。だけど今は支持率が低下してて、そんなことをやるとですね、岸田おろしが始まっちゃうかもしんねえから、できない。まあ積んでますよね。3月17日、昨日自民党大会、政治を刷新し改革の道を歩む、深い反省に立ち、必ず変える、必ず変わる、綺麗事スローガンを採択。何綺麗事言ってんだよバーカって感じなんですけど、世論です。役中がもうやりませんって言ってるようなもんで、全く信用できない。なんか少年院の不良少年の決意の作文みたいなフレーズ、私はきっと更生します、もう悪いことはいたしませんみたいな作文ですかね。若手議員もエロコンパニオン呼んでバカ騒ぎしてるんじゃ終わり、お前ら絶対に変わらんよ、岸田やってるかアピールが大事、裏金脱税が合法になるように法を変える、バレても罪に問われないから平気、バレない方法に変える、なんなら法律を変える、問題が起きるたびに何十年も同じこと言ってんだろうな、
オバマのチェンジのパクリですね、これ多分確信チェンジのあのパクリ、指摘にあったあの犯罪者が書く反省文謝罪文そっくりですね、なんかね、岸田のことだからまずは何を変えるか検討することを検討するぐらいじゃねえの、こんなふわっとしたスローガンは全くの無意味ですね。誰も騙されないから今の支持率なんでしょうね。もう昭和のですね、あの口だけの綺麗事政治は通用しないって分かれよ、いい加減に理解しろよ。ひろゆきさん、気に入らない人の表現の自由を奪おうとする人は、まああのツイッターによくいる人が言ったことにあの噛みつくやつですね。他人の権利を剥奪すべきと考える反平等主義者、自称リベラルは他人の権利を奪うと平等にならないという矛盾がわからないぐらい頭が悪いのだと思います。連日の左翼攻撃が止まりませんな。だからあの人の意見に噛みつくやつは平等じゃないっつってんだね。世論です。こういうとこは正論だわ。まあ確かにあいつらは頭が悪い。差別と区別がわからないやつのことか。ついでに正しいのは自分としか言わないやつ。リベラルには程遠いやつらがリベラル名乗ってる。共生とか多様性唱えるくせに他者には不寛容なのも特徴。都合悪いこと言われると差別って言い出すやつらのこと。パヨ、ギャオン。どうも彼らは上から与えられた答えがあって終始それに合わせた発言をするようだ。まあ、例えばね、あの九条を生かした外交とか共産党の上の方が言ってるようなこと下々まで同じこと言うで具体的にやって聞くと答えないっていうのもあの上と一緒。パヨにとっては平等も平和も人権も自分の利権を得るための便利なツールであって本心から信じているわけでは全然ないんですよ。むしろ軽視してます。他人の権利やら私が正しいってあの根拠なく思えるあのバカで幼稚なんですよ。他者の権利を踏みにじろうとする傲慢な差別主義者ばかりです。リベラルイコール寛容と自称しながら異論許さねえんだわね。見ないよ、あの共産党なんかすぐ除名するんだから。むしろあのガチガチの非寛容を隠すため寛容を名乗ってる場合がほとんど。人間のクズがですね、人格者って名乗ってるようなもんですよ。そういえばね、あの寛容リベラルって人から言われるものであって自分から名乗るもんではないんじゃないのかな。こっぱずかしいよね。自分でですね、あの私は人格者とか名乗ってるやついたら皆さんどう思います？寛容派とか人格者派とか名乗ってたら自分引くよね。であの関わんないようにするよね。それに気がつかない時点でひろゆきさん言う通り、まあ、場が確定ですね。パイはね、原発再稼働について年代別賛否。30歳以下賛成7割弱、50代賛否拮抗、70歳以上反対が6割以上という結果になりました。世論です。パヨの分布と一致するね。テレビ新聞に洗脳されてる割合だな。高齢者は新聞とテレビの影響大。うちの親もテレビの言うこと真に受けてるわ。反対の連中の電気料金を高く設定してほしい。高齢女性に多く聞けば反対票が増えるってからくりね。高齢女性が一番あの反対の率高いってことですかね。反対の人らがあの払えなくなるぐらいね、電気料金が上がらないと賛成に転じるのは難しいでしょうね。例えばあの今の10倍とかになってさすがのあの反対派も値を上げるってぐらいじゃないと。まあ10倍になったらね、日本の産業滅びちゃいますけどね。初代ゴジラとか裸足の弦でですね、原子力怖いって刷り込まれてる人らなのかな、世代的に。高齢女性の反対率が一番高いのはですね、これはきっと高齢男性よりも家にいる時間が長くて、その分テレビ付けになっている影響じゃなかろうか。それともですね、そもそも人数が多い。高齢男性、6歳ぐらい差ありますかね。平均寿命に。6歳ぐらい女性の方が長生きですから、男性よりも数が多いから、その洗脳されてるとも考えられるな。まあ、私の動画を見れるようなですね、エリート高齢者さん
たちは違いますけどね。今もっと増えたのかな、パソコンで YouTube の動画見れる65歳以上はたったの 11% しかいねえ、っていう調査結果出てましたけど、 11% のエリートですね。今もうちょっと増えたかもしれないですね。去年まで64歳が65歳になるわけですからね、増えたかもしれない。まあ嘘つき洗脳テレビを放置してんのが自民党なんですけどね。国民は愚かな方が自分らがやりたい放題できるからね、若い世代が洗脳されてないから時間は我々の味方です。今いる昭和の自民党議員は変なことしか言わない。立憲も共産党も選挙で落ちてね、存在を許されなくなるでしょうね。テレビの影響力がだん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 下がっていくんだからね。その他のニュース、日本政府中国製電動スクーター200台を買ってですね、生活支援のためにって言ってウクライナに送るんだって。なんで中国製なんだって。これ完全に癒着案件でしょ。関係議員と関係官僚ね、随分もらったんじゃねえの、金と女の両方。だから嫌なんだよ、こんなのばっかでさ。ロシア大統領選挙でプーチンが大勝利、 87% 得票。昔私小学生だか中学生だかテレビニュースでイラクの大統領選挙、フセインが 100% 得票したってニュース見たことがあります。ロシア大統領選挙で投票用紙にプーチンは人殺しと書くのが流行。そう書いたのがバレた人は逮捕されちゃうんだって。今のロシアはですね、ウクライナに平和をとかいうプラカード掲げただけで逮捕されます。権力者に何言ってもやっても逮捕されない日本とはお違いですね。安倍総理の頃はひどかったよね。ちょびひげ書かれてさ、安倍総理、独裁者だーいうプラカード掲げ、本当の独裁者だったらそんなこと許されねえよバーカ。本当に左翼ってバカなんだな、つくづく思いましたけれども、私は河野太郎っていう権力者に訴えられてますけどね。河野一族中京の犬って書いただけなのに、まあ自分の知能を知ってる人はですね、バカだなって言われてもはっはっはって笑って流せんですけど、バカにバカって言うとすげえ怒りますもんね。だからもう我慢できにやったんだな、河野太郎な。東京五輪談合事件で博報堂に罰金2億円の求刑、それよりは儲かったであろうからやったもん勝ちと話題になっておりました。これじゃ永遠に談合なくならないですね。これはおこぼれに預かりたいですね。自民党議員が、軽い罰しか作ってねえんだろうな、多分な。自分らに都合悪い法律作るわけないですもんね、連中がね。まあ一番悪いのは自民党議員ですよ。他の党は論外ですけどね。というわけでチャンネル登録よろしくお願いします。デトックスジャパン。